モラハラ加害者と離れるときに感じる罪悪感。あなたがモラハラ加害者や毒親ともう離れようと決意したとき、相手が孤独になってかわいそうなのではないか、自分はものすごく自分勝手なのではないか、ととてつもない罪悪感が襲ってくる方が多いと思います。しかし、あなたは自分に優しくしてくれる人に対して離れようと思いませんよね。あちらの行いや振る舞いのせいで離れる決意をすることになったわけで、加害者や毒親がそこは責任を負うことなので、罪悪感を感じなくていいですからね。自分を大切にしてくれない人からあなたが離れる決意をしたのは当然のことです。その責任を負うべきはあなたではなく相手なのです。